はい、こんにちは、ケイドラです。今回は影の実力者になりたくてコラボを弾いていこうと思います。提供割合はこちら、いつも通り各キャラ 1.2% ですね。まあこれがピックアップ日だと 1.8% まで上がります。レッツゴー来ましたいきなり未所持の、コラボ対象キャラ確定ですね。とりあえず1体ゲットしました。ありがとうございます。まずはシャドウ来い。これは違うよね。ああそうだね、これ調べてみたらファイルーズアイさんやったかな、声優さん。これだ。オッケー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 。マジで中二病感すごいな。本当にミリ知らなんですよ。作品一切知らないんですけども、声優さんだけ調べました。でベータが水瀬いのりさんでしたよね。でアルファがアルバとワストでしたな。まあ、結構ね、女性の方も結構有名な声優さんが多かったイメージ。止まった？え、マジ？もうコンブしちゃう？これが、え？あ、違うわ。星4号か。びっくりした。あ、止ま、え？てか、そもそもさっき出てなかった。あ、ベータ来ましたね。水瀬のりさん、ありがとうございます。とりあえず20連で2体来ました。早いぞ、ペース。まあ2体ずつゲットできればいいかな。うっ、遊びは終わりだ。I am すげえ、何この演出。いやこれ作品知ってたら面白かったやろな。すごいなんかスローなったね。アタメックちなみにアイアムアトミックってどういう意味ですか？アトミックの意味調べるか。アトミック意味、アトミックの意味は、あ、まあ よくない、よくなかったわ。そんなワード言ってたんや。いやでも演出めっちゃかっこよかったな。ガチャリドラがすげえなんかおしゃれになったし。で星玉たまりますけども、まあ、僕この間動画出しましたけどもね、統計取ってる方がいまして、星玉1回目2回目3回目は多分確率 1% ぐらいなんですよね、キュピン。だからまあほぼほぼ来ないと。キュピンは確かに自分の経験上たくさんガチャ引いてきましたけども、まあ、コラボガチャとかこういう、ね、鳥獣震災とか一発目にキュピン来た思い出。お、ベータ、え、3体目？ OKOKOK 順調っすね。1回目とかでキュピン来た記憶ないっすもんね。本当に低確率だと思う、超低確率で。4回目以降から一気に 25% ぐらいまで上がるっぽいんで、まあ、僕の場合今オーブ300個ぐらい使ったかな。だいたいゼロスタートだったらオーブ300個使わないと星玉たまんないんで、まあ、星玉4回引くんだったら、まあ、最低でもオーブ1200個ぐらいないと厳しいですよね。まあ、星玉調整しているんだったら1000個ぐらいで足りるかもしれませんが、まあ、現実的にキュピン出すのは結構、まあ、課金者とかじゃないと厳しいかなっていうところですね。なんで新春に向けて貯めてる方いると思うんですけども、まあ安心できるのは、まあ、2100個ぐらいかなって感じですね。キュピン4回目以降でも結局 25% ぐらいなんで、それを引けなかったらキュピン来ないからですかね。はい、プラダマンでコンプしたいけど、遊びは終わりだ。めっちゃかっこいいなこれ。止まれ止まれ止まれ、シャドウ。オッケー、あとはアルファだけか。まあピックアップ日に狙いたいけども、使ってみたら出したいんで引いていきます。頼むよ。残り2体引ければアルファ2体引き来い。アンラマンユすげえ、この子出んな。すごいな、偏ってない、だいぶ。
ね、190と105だよ。これやば。めっちゃ偏ってる。お、来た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 。これ気づきにくいよね、タップしてないと。途中から来るもんね。止まれ。ベータ個体とか、あ、ワンチャンあるなこれ。また偏るやつか。でここでもベータ。ベータ。グネビア。オッケー。残りオーブ500個ですけども、コンプしたいし2体欲しいなアルファ。どうなんすかね。天魔4艦隊でいけんのかな。火力足りんのかな。で思ってた以上に友情コンボ入るんで、あのクエスト。そう、なんか最近教えてもらったんですけども、まあ、渦井天元の友情コンボ、アタッチボムとかでも結構入るっていうのを聞いて、で調べてみたら見てみたんですけど、めっちゃ削ってましたね。そんな削れるんってくらい削ってたんで。よし、オッケーオッケー、コンプかな。アルファありがとうございます。もう一体来い。もう一体カモン。惜しい。最近惜しい言ってなかったよな。まあ、次の星玉ぐらいで仕留められたらいいなって感じですけど。ああ、いや。アイアム、アトミックか。吐息ボイス。すげえな。T47。T47 ってなんか暗いなんすかね。僕別ゲーで、この P46 とかっていうワード出てきたんですよ。P45 やったかな。なんか暗いなんすかね、こういう。P47 が一番いいっぽいんですけど、多分。すげえ出てんな。この星玉で仕留めたいな。おわあ、これ、そうか、これもあんのか。新キャラ確定演出ですね。なんで、未所持とは限らないけども、今回のコラボキャラ3体のうちどれかは出ます。そう、これ、忘れたわ。ベータ5体目かな？星玉カモン。これで仕留めたい。頼む、アルファ。気持ちよく終わらせてくれ。うん、違う、なんかそれっぽいやつ来た。アルタイル。で、今、オーブ残り300個ですけども、これ全部使ったら、星玉溜まりますし、おそらく。で、キュッピーの確率が多分 25% まで上がってると思うんで、最悪そこで仕留めたいですね。アルファ、来ない。名前はでもちょっと、覚えやすいかな。なんか、ガンマとかアルファとかベータとか。なんか、その辺でしたよね。他に何がいたっけ？シグマとかいんのかな？アルファ、アルファ、アルファ。これがイプシロン、イプシロンか。もう一体、頼む、お願いします。なんかね、コメント欄で面白いコメントあったんですけど、あ、来た！ OK！ もう撤退でいいかな。よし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 。ちょうどオーブ1000個使って仕留め切れましたね。2体ずつゲットできました。はい。で、コメント欄で面白いものあったのは、なんか全員の性能が、なんか影の実力者っぽくていいな、みたいな。まあ確かになるほどなと思ったんですけど、1番手ではないものの、なんかパーティーに入れてあげたら結構クエストで活躍しそうな性能が多いんで、まあ、あえてそういう風な性能にしてるんかなっていう風に思いましたね。で、まあ実際シャドウが、なんか SS の割合数値が結構変動するっぽくて、なんか 40% 以上とかも出るっぽいんですよ。なんで、まあ、その詳細が判明してから、まあ実際にタイムシフトでフォーサーやった方がいいと思うんですけども、まあとりあえず僕は使ってみたいですね、すぐに。はい。まあそんな感じで終わりたいと思います。よかったらね、皆さんのガチャ結果も教えてください。本日もご視聴ありがとうございました。ぜひ高評価、チャンネル登録お願いします。それでは、バイバイ。